はじめまして、ペットルームのチャンネルのお世話係ケイです。今日はこのペットルームのチャンネルの解説にあたって、これからどのように活動していくかなど、この動画で軽くご紹介できたらいいなと思い動画を撮影しています。もしよろしかったら最後までご覧ください。はい、さっきから画面に時々姿を見せているのがチンチラの黒ゴマです。この前ではチンチラの黒ゴマの他にも爬虫類だったり昆虫類だったりを飼育していますので、そちらの子たちをメインに動画で紹介していこうと思います。昆虫ですと外国産のカブトムシ、クワガタムシを飼育しており、そちらは産卵セットの方法だったり、その個体についての特徴や幼虫期間や幼虫の飼育方法などご紹介していこうと思います。他にも昆虫は外国産のダンゴムシ、ワラジムシがいるので、そちらもその個体についての特徴や色味などをできる限り写真で綺麗に写し紹介し、他にも飼育環境などご紹介していこうと思いますので、そちらも興味のある方は見ていただけたら幸いです。よろしくお願いします。爬虫類ですと、ヒョウモントカゲモドキだったり、クレステッドゲッコウだったりの小型の爬虫類から、オオトカゲなどの大型の爬虫類まで飼育しているので、そちらも日々のお世話だったり、飼育環境だったり、これから飼う人に向けてなど、これ参考になるような動画にしていこうと思いますので、そちらももしよかったらご覧ください。はい、ここまでご覧いただきありがとうございました。今基本的にはうちだと昆虫が多いので、やっぱりカブトムシ、クワガタ、ダンゴムシ、ワラジムシの動画がメインになって、時々爬虫類の動画だったりチンチラのクロゴマと一緒に遊んだりする動画だったりを載せていくとは思いますので、今回は最初ということでお話しするだけの動画になりましたが、次回から生き物がっつり載せて、生き物の写真だったり動画だったりと一緒に解説していくような動画になると思いますので、次回もご覧ください。よろしくお願いします。ここまでご視聴ありがとうございました。